私は今日も街頭でお一人お一人に署名をお願いしながら、やっぱり国民によく知ってほしい。だって命のことなんだから。健康保険って命のことなんですよ。昭和32年、国民皆保険が始まりました。それまではサラリーマンの1ヶ月のお給与が治療代でもありました。私は話したことがあるかな、大変に病気がちな子供で、6歳の時はしかをやって死にかけて、もともと未熟児で生まれて、そしてよく母が言ってました。私の父の給与の1ヶ月分がまるで薬代に消えちゃう。そんな子でした、私は。まだ父はそうやって給与なくなっても私を生かすために払っていく、そういう気持ちと余力があったかもしれません。でも当時そのお金がなければ戦後の混乱期でした。亡くなっていった人も多いでしょう。子供たちも多いでしょう。私は今、国民皆保険、みんなが保険証1枚でいつでも誰でもどこでもと言われる時代が昭和32年にできたこと、そのこと自身が壊されようとしてるんだと思います。組合健康保険は後期高齢者医療制度ができて楽になるって言われてたのに、いやいやもっとお出しなさい、支援金と言われました。国民健康保険はもう邪魔な年寄りはあっちにやったんだから、今度あんたたちは地域で楽に生きていけるのよという還元に惑わされて、ご高齢者を自分たちの保険から外に押し出し、しかし結果的に実は若い人たちがたくさんいて保険料を納められない。派遣、パート、アルバイト、非正規雇用、ここのいっぱいの人たちが保険料を納められません。そしたら残るこのちょっとの人たちで全部の保険料を頭割りしていく。だからなんと高くなってるんです。高齢者は叩き出されて、ここで今まで扶養家族だった人も350円保険料が年金から天引きされました。350円だからいいじゃないの。安くしてあげたいよ。おっとどっこい。安いという時ほど怪しいものはない。だって9割減免してるからですよ。減免っていうのは現時点年時点ですね。元に戻したらどうなりますか？3500円ですよ。2年後はその保険料が払える。あるいは払えなきゃ保険証がなくなります。介護保険は今皆さんから4000円余りを取っています。減免を続けたければ消費税を出してください。消費税ね。社会保障の充実には消費税が必要ですよ。もうそういうささやきがすぐそこに聞こえます。私はやみくもに消費税にも反対はしません。でも今のようなあまりに沈んだ税制、今度も銀行には公的資金ガンガンとはいかないまでも注入はするでしょう。しかしその時経営責任を取りましたか？この前の公的資金の注入もそうでした。そして売り払われてアメリカの資本に買われた銀行もありました。私たちは何よりも公平性、公正さを求めます。それは税もみんなが負担しなきゃいけないなら分に応じて負担することは OK です。だけど企業は社会保険料も負担しません。みんな非正規雇用でパート、アルバイトいつでも首切り OK。そして税も負担しません。でも庶民はなんだかんだですよ。税も保険料も全部庶民の財布から取っていく。そんな制度はないでしょうと。今このことを本当に大きな声で言わないと、さっき上原さんが言われましたが、大連立、その構想の中には一つは対米関係、アメリカとの関係、もう一つは袖の下にちらちら消費税、年金財源とか医療介護の財源に消費税、いいですよ。でもそんなに打ち出の小槌でしょうか。どこまで上がればいいんでしょうか。その前にまず税負担を公平に公正にお金のある方が負担す
する。少ない収入の方はそれなりの軽減をする。